こんにちは。バーテンシロこと秋葉博です。この度はトミーテックの新製品、遠州鉄道2000形家康くん、直虎ちゃんラッピング電車を購入しました。パッケージが来るとこんな感じ。マスコットキャラクターの家康くん、直虎ちゃんのラッピングがなんとも可愛い電車ですね。それでは写真をご覧ください。本製品は2016年9月から運用が開始されたママッツのマスコットキャラクター出世法師直虎ちゃん、出世大名家康くんのイラストが描かれた全面ラッピング電車です。2000系は1999年から運用され、現在は6編成が活躍しています。浜松へ行って実際の電車を見てみたいですね。それでは